て見て、雨だからカエルが遊びに来てくれたよ。淡島のカエル館の子も可愛いけど、お前も可愛いね。雨だとこの子もウキウキして外に飛び出してくるのかな。私と一緒だね。雨の日は練習できないのが残念だけど、でも雨の日しかできないこともあるもんね。傘を差すとか、レインコートを着るとか。あれ、もしかしてそういうの興味ない？私は雨の日だけの特別って感じでウキウキするけどな。それにこんな可愛いカエルにも会えるしね。カエルと一緒に歌えたらいいんだけどな。そしたら内浦のカエルは可愛いぞーって歌っちゃう。